咳払いでも音を奏でている絶対音感を持つ海部あかり。今日本当に先輩たちと一緒に歌えてよかったんです。海部また出たな。咳払いでも奏でてますね。本当やっぱさすがチャンピオンだよな。なんか前回チャンピオンだからこう見せ方がうまいというか。本当それこそあるのと海部ちゃんと私のその3人のユニット曲があってで3人でボイトレするみたいな時に「うん」とかって言って私その時がほぼ初めてぐらいだったんです海部ちゃんと喋るのがだからなんかいじっていいのか分かんなくてみたいな感じで私はなんかそして